こんばんは。なんか目がゴロゴロする。そう、誕生日まで数分です。そう、ちょっとね、写真暗いんですよね、ここ暗くて。でも12時過ぎたら鍋つきさんが多分ライトを持ってきてくれる最後の晩餐は食べました。なっちゃんと韓国料理を食べました。そう、空いてなくて、やっぱもうそう、あんまりお店空いてなくて、そうホテルで2人で食べたどっちがチーズ？どういうこと？どういうこと？うん、結城秋田さんバースデーケーキありがとうございます。いらない？まあ暗いけど、まあ、まあまあまあぼちぼちって感じ。としやさん、すぐるさん、たーさん、ちこちゃん、さかすさん、すけさん、バースデーケーキ早い、みんな気が早いけどありがとうございます。ひなたさん、ゆうちゃん、エルさん、赤エルさん、とさん、ケーキありがとうございます。気が早いぞみんな。誕生日おめでとう。早い。そう、なんか24時以降できないと思ってたんですけど、できる感じだったのですることになりましたフライングケーキ確かに七段目の音声オンにしとこう。危ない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 。ありがとうございます。またげるよ。みんなツイートを見てきたんじゃないのツイートを見てきたわけではないんですか。どこだっけ。一緒に遊ぼう。リツイートしとくか。ね、ぜひ12時過ぎたら吉田沙羅生誕祭2022かなで、ぜひツイートしてください。見るので、ツイッター、今年はツイッターがありますし、インスタもありますので、ね、見ますので、ぜひツイートしてくれたら見ます。あー、二十歳になってしまう。あー、また一つ年を取ってしまう。あんなに二十歳なりたくないなりたくないって言っとって、
あっという間にこの日が来ましたね。アビンさんケーキありがとうございます。ケンジさん犬ありがとうございます。おめでとうツイートの用意できたらぜひしてください。七段でログインできる。年取っちゃいますね。いやあのねぜひぜひというか0時になった瞬間からみんなはあれだよ、メンバーが LINE してくれるのと一緒でみんなはツイートをするんです。まあ今日はツイートサラはしないかな、する写真がない。明日撮らないと。生誕はあれじゃない、ハッシュタグ吉田沙羅生誕祭2022だと思います。配信終わったら長文書きますって。おお待ってます。20歳ね、生誕祭もね登録電話したけど、本当に意図、そうね。そうね。あ、セトラブ忘れとった。汗。忘れてた。まあ、明日にでも載せますね。やり残したこともうないよ。やり残したこともうないですね。ないかな。てかこれ普通にあれすればいいんか、ツイートリツイートするんじゃなくて普通にツイートすればいいんか。これ消して、これ消して、こうして、これでいいや。うん、吉安は生誕祭2022だね、確かに。今日はちゃんと持ってきて、スタンドをね。けどちょっとライトがない。そう、ここ暗いんですよね。ここ暗くて。20歳最初に会うのはなっちゃうんだねって。19歳最後に会ったのもなっちゃうんやけど、それ言ったら。でもスペーベが同じ日でよかったね、じゃないと孤独な誕生日を過ごすことになる。あと5分あら。あー、10代が終わってしまう。10代が終わってしまうよ。あー、10代が終わってしまうよ、本当に。あー、
そうですね、10代はまあ10代はまあ、そうですね、10代はい、まあこれ以上何もないんですけどもうこれ以上ないんですけど、10代の私バイバイ。あと300秒もないよ、10秒じゃない、10代でいられるの。えんちゃん、つのさん、バラ、おいでます元気さん、ケーキありがとうございます。はあ、はあ、そう、二十歳になりたくなかったんですけども、なってしまうので、二十歳の自分を楽しむしかないので、楽しみたいと思います。どうしよう、二十歳になる瞬間どうしたらいい、カウントダウンしてどうしたらいい、飛んだりした方がいい、ツイートする準備できてます、おお、ありがとうございます。ジャンプはしたくないけど、ほーっとジャンプはしたくないなでもベッドでダイブしたらお尻丸見えじゃん、みんなに。とか言っとる間にもうあと3分、でも今ズボン履いたんですよね、ちょっと寒かったかな寒かったかな、寒かったからズボン履いてるから、まあ問題ないっちゃ問題ないよ、問題ないっちゃ問題ない。こっちから飛んでくるね、じゃあ こっちから飛んでくるわ。顔ケーキ、ケーキないケーキ持ってきてくれればいいよ。わかった、まあ10代から20代なんでね、20代から30代になるのもあと10年後だしって考えたら、10年に一度ぐらい飛んであげるよ。29から30歳の時にショールームでジャンプすることはほぼない、ないに近いから、ないとか確実にないとは言わないけど、ないないに近いから。でもあれはある、家族から届いたやつは持ってきてるから、一応。どこにいるか教えてください。東京にいるよ、うん、でもズボン履いているから大丈夫だと思う、問題ない。はぁ、はぁ、二十歳になってし、はぁ、二十歳になってしまう、やだな。嫌じゃない、嫌じゃない、楽しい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 、やり残したことはもうありません。でも大人になったらみんなに変なこと言えないかもしれないから、はあ、今のうちにみんなに言っとこうかな。ズボン見せたくないんだけど、念のためにズボン履いておくよっていう、ただそれだけね。実名出る、確かに今のうちに言うとこだ、バーガバーガアーホ、やばいやばい。それでは、あ、やばい、10 9 8 7 6 5 4 3 2 1、なあってあってどうしよう、ああどうしよう、あ、 LINE がいっぱい、嬉しい、 LINE がいっぱい来てる、嬉しい、ありがとうございます。ああ、こんなこともうできないよ、大人になったら。どうですか、
ジャンプしましたよ、皆さんの言う通り。あ、いっぱい LINE が。あ、嬉しい、チョさんからも来た。はぁ、あ、はぁ、あ、嬉しい、チョさんがレジぴったりに送ってくれるなんて。でも一番は田中美穂でした。いや、こう縦にジャンプはちょっとあれだから、一番は田中美穂でした。嬉しい、ありがとう。お嬢さんがレジぴったりに。あ、でもあ、待ってね。その次が、おー、胸息2番手です。胸息2番手です。去年もなんかそうやった気がする。その次、あら、アリチョマが送ってくれたよ、嬉しいね。去年は LINE も持ってない。え、なんかいっぱいタワーが立ってるんだけど、どうしようどうしよう。ええ、なんかいっぱいタワー立ってるんだけど、いつの間に。待って待って待って、汗汗汗汗汗汗、待って待って、汗汗汗汗、もうこれは動画撮るしかない。汗汗、いっぱい。どうしようどうしようどうしよう、ちょっとどうしよう、一旦どうしよう、一旦どうしよう、ちょっと待ってね。汗汗汗汗、どうしよう。ありがとうございます、皆さん本当に。あ、赤色サンタさんありがとう、朝香さんありがとう。うーん、岐阜の菅さんありがとう。ちょっと待って、ね、一旦タワーでもね。セリアさんありがとう。テトさんありがとう。ゆうちゃんありがとう。岩沢さんありがとう。日向さんありがとう。柴犬さんありがとう。助さんありがとう。ゆかちゃんありがとう。東京特許許可局局長さんありがとう。角さんありがとう。ひろしさんありがとう。ライディンさんありがとう。やじうまさんありがとう。ほいでます元気さんありがとう。あさっちさんありがとう。アービンさんありがとう。ちょっととりあえず今タワーだけ読んだけど、あー、みんなのコメントもちゃんと読みますね、本当に。ありがとうございます。そうね、ケーキは朝かな、朝っていうか明日かな、明日っていうかもう今日か。あれ、ちょっと待って、岩沢さんありがじろう。ちょっと待って、もうなんかよく何が何だかちょっと分かってないや。大人になりました。他にもギフトくださった方々、あ、なんかちょっと待って、消えた消えた。カズリンさん、さやまっちゃさん、カムカムさん、うどむさん、ともゆきさん、つのさん、やじうまさん、パーシモンさん、スマイルさん、ほんとちょっと待って、もう無理かもしれない。たかひろたかさん、ゆうちゃん、ホタテサマーさん、ひろふみさん、よしとさん、ミシェルボーイさん、ひなたさん、にゃんさん、しばけんさんありがとう、言ったっけ。ちょっともうギフト呼べてない人いたらごめんなさい。のんたんさんありがとうございます。
すみませんね。あ、ベーベーベーが来たかもしれん。誕生日ありがとうございます。いや、一番最初に会ったのも19歳、最後に会ったのもなっちゃんだね。最後の晩餐。最後の晩餐。いやー、ちょっとリングライトを。これどう？セッティングいたします。まあ、ちょっとあなたはドキュメントを見てください。うれしい！ねえ、たくさん明日もさ会えるわけじゃん。そうだよ。当日に。同じ誕生日のみちさんもいるしね。ね、みちさんも今配信して。嬉しい。いいよね、またぎ配信できるようにね。ね、なんかみたいで。あ、そう、これね、あのお母さんから送られてきたんですけど、これが送られてきたの。え、すごっ。なんかニョキって入ったけど、これが送られてきました。でも自分の顔ってさ、なんか どうしようって感じやけど、うん、あのこれはちなみにあのあれです。あ、ここでいいんじゃない。あ、いいね。あのこの前インスタにも載せた福岡のあの可愛いカフェのやつ。あ、推し活ってそういうこと。あ、そうそうそう、これを普通推し面とかでできるの。で、あの今は何、誕生日があれ、あれじゃん、その東京で一緒入れないからっていうあれで、これはそうアイシングクッキーのやつ。二十歳。ここか、点灯式ポチ。あ、こっち押しなかった。3、2、1。明るい。なんか片方にもできるらしいっす。あ、でも、あ、明るくなりました、ありがとうございます。というこれを届けようっていう。いいじゃないですか。ありがとうございます。ではでは、楽しい20歳の夜を。じゃあ、まあ配信終わり次第連絡いたします。はい、わかりました。ありがとうございます。失礼。バイバイ。ライトアップされました、おかげさまで。そうっていう、このクッキーちゃんと、他にもドライフラワーとともに届いた。そう、そうなんですね。追い出してないよ。追い出してない、気まずいかなと思って、お互い気まずいかなと。はい、どうしよう。そう、これです。キョンシーさん、セリアさん、シマケンさん、皆さんギフトありがとうございます。ちょっと読めてないよね、全然多分。 TK さん、ありがとう。ちょっと読めてない方々がいるかもしれないけど、嬉しいですね。OK かな。大丈夫、鍵はあの自動ロックなのでご安心を。ね、こんな深夜に配信ね、誕生日配信するのも初やし、ありがとうございます本当に。ちなみにあの誕生日の風船もお母さんから送られてきたんですけど、これはやっぱ明日かなと思って準備してないんですけど、
どう思いますか？明日かなと思って明日かなと思って準備してないんですけど、これはまあ明日でいいか。ね、明日じゃない、今日か。昼間でいいか。昼間？夕方？夜。ということで、はい。じゃあなっちゃんのタンプレ見ようかな。確かに膨らませるの大変だ。てかそう、連絡来た話をしとったね。今年の一番は田中さんでした。田中美穂、その次宗之、その次アリンコー、アリンコー、あ、池田もで、千穂さんも送ってくれたよ。嬉しい。あ、パセリも送ってくれました。あ、ソラファーさんも送ってくれました。アンナちゃんも、工藤も、みなみさんも送ってくれました。マネージャー様方も。嘘、風船飛んでない？マジ？マディ飛んでるよ、飛んでるよ、飛んでるよえ、飛んでるよ、嘘、飛んでるんだけど、自分の中では飛んでるんやけど、なんで？公開されてないの？あー、みんなツイートしてくれているの？嘘、飛んでるんだけど。えー、なんで自分だけ飛んでるってこと？なんで？そういうものなんかな。なんででしょう。あら、じゃあ見よう。なにこれ、これ韓国か何かで流してくれたの？まだまだ皆さん、龍一さんありがたわー、ターさんありがたわー、スマイルさんありがとう。ちょっとできるだけ、なんでやろう、公開にしとるはずなんやけど、まあいいか。吉田沙羅生誕祭2022を見たいと思います。皆さんありがとうございます。本当に可愛い、ありがとうございます。本当に まじまじとはゆっくりと終わってから見たいと思います。ありがとうございます。コメントも、お誕生日おめでとうのコメントありがとうございます。
なっちゃん一緒に東京来たけどずっと同じずっとこれを目の前で持ってた。え、嬉しい、かわいい。嬉しい。あ、やばいやばい。うん、え、なんか入ってる、これ何でで、ってヘアミストだって。あ、嬉しい、これかわいいやつ。嬉しい。そう、私は最近ジルシュアート女なので、ジルシュアート女なんですよ。嬉しい、もう一個ある。え、嬉しい、え、嬉しい、これネイルラッカーだって。持って、なんか持っとるかもしれんってずっと言ってたけど持ってない。嬉しいそう、そうだね、またお部屋掃除してあげないといけないね。嬉しい、おしゃんですね。そう、ジル女だから嬉しいです。かわいい、ありがとうねありがとうね、嬉しいよ。ツイッター、嘘、なんで設定しとくんですけど、なんででしょう、設定してるんですけどね。2002月19日、なんで、なんで、どこで設定するん、これツイートを引こうか、違う、あら、公開とか非公開とかないんだけど、そんな設定どこでやるのサーティースさん、ピアキーさん、ケーキありがとうございます。ちょっとやり方わからん、まあ後で誰かに聞いとくよ。誰かってなっちゃんにしかおらんけどあとこれは、これはお姉ちゃんからの、めっちゃ白飛びしてる、お姉ちゃんからの誕生日プレゼント、これもジルジル女だから、これもジルです。プロフィールでやってるよ、サラ誕生日登録してるよ。まあいいや、後で。これを買ってもらった。ディオールと悩んだんですよ。ディオールのアイシャドウと、そう悩んでどっちがいいと言ってこっちにした。いやー、これ可愛くない？花びらのやつなんですよ。でもこれね、ちょっと触ってみたら J が取れたので、もうこれ以上触らないようにしておく。可愛くない？明日はこれでメイクしたいと思います。明日じゃない、もう今日だ。スペイベはこれで。まだ写真撮ってないか、明日はこれでメイクします。そんなみんな、え、そんなみんな風船飛んでほしい。あ、できたできた。できたよ、できたできた。多分できた。そう、次イベントでね、使いたいと思います。のー。
そう。あとね、お母さんからもあのあれも靴と、もうちょっと使ったんですけど、ファンデーションもらったね。ファンデーションと、あとあの数日前に紹介したあれです、なんだっけ、あの食器ルクルーゼ、ストーブどっちだっけ、ルクルーゼの食器たちと靴とこれとこれと届きました。まあいいや、といった感じでありがとうございます。迎えることができました。無事に二十歳になれましたね。ありがとうございますありがとうございます。まあでもこうやって、あ、バースでこんな写り、まあ、じゃあ七並びのカードに聞いた。サンキュー。これみちさんの後に流すのやめてほしいだ、本当に。サンキュー。ああ、まあ、ぼちぼち。まあ、ぼちぼちですね。今だったらね、サンキューぐらい言うんですけどね。っていう話去年もした気がする。あの時は知らなかったからね、どうやって使われるか。皆さん、しおりんさん、ゆうきさん、とうくん、おでこさん、シェインさん、ありがとうございます。そう、ボイス収録が早朝だったから仕方がない何に使われるかも知らなかったから仕方がない。あ、そんな感じで、はい、どうしよっか。気になりましたが、どうしましょう。そうですね。そうね、お酒も飲めるようになりましたね、この瞬間からこの瞬間から用意してないんですけど、まあ、ケーキは多分12時間後ぐらいに食べれるんじゃないかなって勝手に期待しているんですけど、そうね、未来は明るいと思って形も頑張りたいと思います。頑張りたいと思います。はい、そうですね。配信中飲まないよ飲まないよ。そうね、どうだろうね、まだケーキ食べれてないけど、あのまだなんですけど、そうですね二十歳になっても別に今のところまあ、何が変わるっていうのがないので、ちょっとどうし、まあ今特にコメント何もないんですけど、二十歳かって感じ。そのツイートしよう。22歳じゃない、20歳。
やでもまあこうやって祝ってもらえたら嬉しいですね。あのやっぱ二十歳になるの嫌だったんですけど嬉しいです。まあ、ちゃんとしたツイートは明日またします。明日またします。自己紹介は明日のイベントでします。そこはちゃんと舞台します。ただ去年もねもう19歳なのに18歳18歳って何回も言い間違えてたので、それを言い間違えないように20歳って言えるようにちゃんとしたいと思います。あ、間違えないようにしたいと思います。そう、散々でもなんか18からの19はあんまりだけど、10代からの20歳はなんかね、あの年齢詐称しとる感じになるので気をつけたいと思います気をつけます気をつけます。私は20歳だって思うようにします。ありがとうございます。20歳か、20歳かなんか別にまだ、うん、特に実感とかはないんですけど、20歳かって感じですね別に何って変わらないので、本当いつもなんか何言って変わらないので、あの、あ、さやかりんもありがとう。そうなのでちょっとあれなんですけど、変わりはしないんですけど、確かに二十歳の証拠ってどう出せばいいんやろ。確かに、あ、二十歳の証拠何を出したらいい。保険証出せばいいか保険証出せばいいか。確かに保険証出そう。免許証はないので保険証を出したいと思います。でもいつ飲もうかな、別に何も考えてないんですよね。まあまだいい、免許は持てないよ。年齢確認ボタン初めて押す。写真ついてないとダメなの。そんなことある。じゃあ無理じゃんじゃあ無理じゃん。そんなないよ2種類も。 STU の公式サイトでも見せたらいい公式サイトでも見せたらいい。
そんなことして悪いことしてないってわかるでしょ。どうしたらいい？どうしたらいい？そうなんだ。じゃあとりあえずダメじゃん。とりあえずどうして、まあいいか。まあいいや。えんちゃんのミミズさん、やじうまさん、ケーキありがとうございます。でもさら、そんな幼くは見えないよね。別に二十歳に見える？見えんかな。黒髪やけん見えんかな。二十歳には見えるよね。もう高校生には見えないと思うので、さすがに年相だと思うので、まあ大丈夫でしょう。知らんけど知らんけど高校生に見える？嘘。見える？まあ何歳に見えようと二十歳になったっていう事実があるからね。事実があればいいからね。確かにマスクしとったら。20歳初飲み薬ってそんな言い出したら、今の鼻で笑ったのも20歳初だわ。まだくしゃみしてない。二十歳になってまだくしゃみしてないです。そんな言い出したらもう何もあれなんですけど、ちょっとくしゃみしたら覚えとくね。わかった、覚えとくわ。夏にも言っとくわ。二十歳初のウィンク、誰になるんでしょうね。誰にするだろうね。しゃっくりもしてないよ。うるさい、もうみんなそれ、そういうの言い出し始めたらみんななんかどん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 出してくるから。ね、これ何時までできるやろね。もう何時でもできるんじゃない？ 5 時までもできるんじゃない？分からんけど。45分に終わりますね。じゃあちょうど1時間ってことで。ん？うん。いや、まあまあまあいいや、まあいいや、まあ大体45分かなって感じ。何この氷。 MJ さんありがとう。この前の選抜おめでとうのお礼もまだできてないんですよね。しますね。できると思うけど、やらないよ。限界までやったらもうイベントでもう目が開いてないってなるので、それはしませんが。あーやばい、ついてしようと思ってた。よし、
みちさんにもおめでとう言っとこう同じ誕生日です。ちゃんとあの何誕生日ツイート的なのはちゃんとしますので、また明日写真撮ってちゃんとツイートしますので、それは待っててください。これと一緒のポーズ。初ピースポーズした初ピースポーズを言いました。まず求婚って無理無理、二十歳になったからって無理。初裏ピースどうでもよくない。そう、これそうなんですよ。これはね、アイシングクッキー、ケーキの代わりに送ってくれたアイシングクッキー。みんなもあのサラがインスタにも載せてるあのカフェに行けばできますよ、同じこと同じことできますよ。最初に食べるの、考えてない最初でもこれも明日また写真撮りたいかな。ちょっとまだ初自撮り、嫌な自撮り撮るかなや。これはまたちょっとまた明日、そう風船とかもやってちゃんと写真撮りたいと思います。ありがとうございます。アイドルとかになってなかったらね、こんな SNS とかで祝ってもらえることもないのでね。嬉しいですね。あれ？なんかストーリー消えた？あ、ストーリー消えた。あ、消えた？あ、あれ最初のやつ消したら全部消えるの？答えたやつも全部消えるってこと？あら、そうなの？じゃあ消えちゃったかもしれない。これ最初に消えたら全部消えるの？あら、STV に入ってきてくれてありがとう、ありがとうございます。あ、消えるんだ、そうなんだ、知らんかった。汗汗汗汗汗汗、あ、そうなんだ、知らんかったや。ん？何これ、誕生
ないかな。知らんかったね、知らんかった、消えちゃった。じゃあせっかくだから撮っちゃおうかなと思ったんですけど、これが反応する、あ、反応した、反応した、反応せっかくだと思っていちゃって、このコメント消して、この辺が映るのでこうしたら、あ、こうしたらいいか、あ、待って、写真だった、あ、嘘、組んでなんかと思った、ビーラなんかないかな、これでいいか、ちょっと今コメント見えてないコメント今消えてます、あ、降ってきた、降ってきた、何これ、何これ、待って、何これ、なんか音と同じが、コメント見よう、ありがとうございます、すごい皆さん誕生日祝っていただいて、あ、もうそういうことか、あ、すごい音楽鳴ってる、あ、でもこれブサイク、コメント消す忘れとった、コメント消さんと載せれんや、ちょっと痛い、コメント消すよ待って、ね、ちょっとこっちの方がいいか、いや、こっちだ、映ってないんだよな、もっとこっちにやる、映ってないんだよな、これ映したいのに、ちょっとコメント消さないといけない、そしてこれも消さないといけない、どうしたらいいの、もういい感じかな、これ喋っちゃダメだこれ喋ったらダメだこれ喋っちゃダメだ、お、声入るや、テイク何、あ、間違った間違った、テイク何度目かをやりますね、
全然可愛くない。この格好全然可愛くない。まあいいや、どうにでもなりなさい。まあいいや、後でするね、これは。これそんなみんなの前でできたすることじゃない、後でしときます。なんかまあとりあえずみんなはもうお好きにしてください。はーい。はーい。まあいいや。じゃあ55分ぐらいになったランキングって1時に終わります。じゃあ1時に終わるようにします。もう12時。うん。1時に終わるようにします。嬉しいですね。こうして皆さんからもすごい誕生日プレゼント届きまして、ありがとうございます。プレゼントで言うと、プレゼントで言ったら今年が一番もらえるんじゃないかな。去年はプレゼントはなかったので、あの解禁されてなかったので、そうそうっていうのを考えたら今年が一番誕生日プレゼントで言うと人生で一番もらった誕生日プレゼントをもらう年になるんじゃないかなと思う。ことぶきさんありがとうございます。そうって思うよね。マジスカさん、アリがケーキ来たわー。ケーキ食べれるかな、うん、じゃあそうですね、さっきなっちゃんにはちょっと歌ってもらったけど、皆さんにもお誕生日おめでとうの歌を歌ってもらいましょう。急にそれでは急ですが、それではいきます。皆さんで、サラはミチさんに歌う気持ちで、みんなはサラに歌う気持ちで、それではいきます。トゥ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 、せー、あ、いきますよ。トゥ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 、ちょっとこれゆっくりせんとみんな打てん。サーラピーだけ売ってくれればいいです。皆さんは次5回目ね、20回やりますよ。時差がすごい。
みんな言わなくなってきたんじゃないですか。ちゃんと言ってください。まだ8回ですよ。ん？おかしいな、おかしいな、あれおかしいな、あやばい固まった、やりすぎてちょっと固まってしまった、やばいやばい、あ触れんくなってしまった、あー触れんくなってしまった。なんかコメントがね来ずにまとめてバンってくるんですよ。壊れてるこれは。もうあれあれ汗汗だ。ちゃんと言ってくれてるんですね。こっちでは困ってる。9回目です。おお。10回目。ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーディア。おーおー、ちゃんと来てた。こっちでは止まっとるわ。ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーディア。ハッピーバースデートゥーユー、よしだじゃない、サラピーって言ってください。ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーディア。サラピー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーディア。ハッピーバースデートゥーユー。じゃあ次はあと5回なんでね、皆さん20回やりますよ。これは20歳なんでね、そりゃ。なのであと5回言っていただかないといけないので、じゃあ次はサーラちゃんバージョンでいきましょう。サーラピーじゃなくてサーラちゃんバージョンで。おお。ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーディア。Happy birthday to you. Happy birthday. あと何回だ？あと2回？あと3回？ 2 回？ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. サラちゃん。あ、次あと2回。Happy birthday to you. Happy birthday to you.ハッピーバースデー、何しようやろ。ハッピーバースデーディア。はい、サラちゃん。ハッピーバースデートゥーユー。あ、そして記念すべきラスト20回目。ラストはですね、じゃあ、サラピ様でいきましょう。ちょっと最近サラの中で流行っている。サラピ様、呼んでくる人もちょっと増えた。サラピ様でいきたいと思います。それでは、20回目。ハッピーバースデートゥーユー。ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーディア。おーいっぱいいっぱい。サラピ様、ハッピーバースデートゥーユー、
誕生日おめでとう。わーすごい、皆さんありがとうございます。20回年齢分言わせていただきました。来年は21回、その次は22回と毎年増やしていきたいと思います。来年にはこのことを忘れているかもしれないので、忘れていたら教えてください。記念すべき誕生日となりましたね、本当に。ちょっとすいません、タブレットはもう追いついてなくてコメント見れなくなりました。ありがとうございます。幸せな誕生日、はい、幸せな誕生日を迎えることができました。20回言ってもらえてすごい誕生日を実感しましたね、はい。そう、もう次からね、公式のプロフィールのあだ名サラフィ様追加しようかなと思うぐらいいい感じですいい感じですっていうか、なんかもう呼ばれることに違和感がない。そうですね、まあそんな感じで20歳になりました。20歳になれて幸せでした。20歳になれて幸せでしたっておかしいけど、シグさん、マルコさん、朝香さん、ちょっとギフトもね見えないんですけど、ありがとうございます、本当に、はい、ありがとうございます。皆さんお誕生日おめでとうということで、そうですね、まあスペイ、まあ、スペイベの予行練習だったと思えばこんなもんですよ明日のスペイベはもうスペイベ時間ずっとこれをやります。はい、そんな冗談は今日ですね、はい、すいませんね、厳しいですね。まあそんな感じでまあそんな感じで20歳の誕生日カウントダウン配信これにて終わりたいと思います。こうしてね、カウントダウンしてすごい祝っていただいて本当にありがとうございます。楽しいカウントダウンでした。それではランキング読みたいと思います。どうやって読もう、こっちで携帯で読むか。20歳初のランキング読み、48位はじめさん、24位あさちさん、13位奥行さん、12位スマイルさん、11位やじうまさん、10位ピロシさん、9位マジスカさん、8位おいでませ元気さん、7位すけさん、6位つのさん、5位岐阜のすがさん、4位あさかさん、3位ゆうちゃん、2位アービンさん、1位セリアさん、ありがとうございました。皆さんお深夜の1時ですね、タワーくださった方、ギフトくださった方もありがとうございます。あと吉田さら生誕祭、ハッシュタグ吉田さら生誕祭2022見ますので、感動のお手紙でも書いてくれたら嬉しいですそれでは終わりたいと思います。皆さんおやすみなさいということで、ありがとうございましたね。終われないんだけど、どうしたらいいかな、これ配信切れないんだけど、なんか画面触れなくて固まったんですよね、ちょっと固まってしまったんですよ。あ、こっちで配信したいか。こっちで配信した。こっちになったかな？変わったかな？切れないんだよ。あ、いけた？変わった？変わったかな？それでは、ありがとうございました。バイバーイ。